絆結び跳ねる気持ち君は

姫子少佐が呼びに来たのよねうんテレサ様こちらでお着替えを様付けで呼んでも屋上プールの予算はあげないわよ顔をあげてください、えー、テレサ様リリタはいテレサ様あ,あリタなのは分かってたわよただ寝ぼけてよ 困りましたでは外でお待ちします十分したらすぐに行くから、うん、あらどうしてカメラが部屋に入る前にオフにしたはずですがおこれはお待たせーチーズをかけたトルティアチップスナチョスだよメキシコ風甘辛ビーフ モッツァレラチーズそれから鶏肉のジェノベーゼ見た瞬間信州名物の装飾魚とかと思いました、ええ、少し似てるわね直接食べるのかしらソースにつけると美味しいですよ <laughs> メイさんありがとうございます2二つもあるの緑の方はアボカド食感はクリームに似てて赤い方はピコデガヨというメキシコのソースです 好きなナチョスにソースをつけて食べてみてくださいじゃあ全部食べてみるねあ主役がまだ来てないから全部食べちゃダメよ一枚だけだからメイ様ゼーレは少し遅れるから先に始めていいとのことですそう焦らないようにって伝えておいて、うん、私はビーフに赤い方をつけるわ <laughs> やっぱりチーズが一番だね緑のを食べてみるわ ビールの柑橘系の酸味が、辛さを和らげてる、はあ、メイ、ビールあと2本ちょうだいうん、チップスがまだカリカリで、柔らかくなっていませんその秘訣はダブルチーズですまずチップスにチーズを敷き食材を置いた後、さらにチーズをのせると味がより濃くなり、チップスも柔らかくなりますソースはどうやって作ったの 赤い方はニンニクと玉ねぎを細かくしトマトを入れてペースト状になるまで炒めます緑の方は手順は同じですが赤いトマトを青いトマトに赤唐辛子を青唐辛子に変えてライムジュースを入れますその食材をキアをナに渡したら <laughs> 想像したくないですが<お>辛くはないですね メイさんは唐辛子の量を減らしライムジュースを多めにして酸味を引き立てているのでしょうはむ、うん、うん、本当だわそれに、荒野と似た爽やかさもあるわねなるほど皆様の好みに合わせるためメイさんはいろいろな味をご用意されたのですねやっぱりチーズが一番好きどっちにも合う 私のオススメを食べてみなさいはい、うん、やはりブローニャには辛すぎますあまり無理しないでそういえば具材だけでなくソースも特徴的ですね食材の味を引き出すアボカドソースに独特な味を持つピコデカメイさんは3種のチップスと2つのソースを用意します 皆様の好みに合うようにしています。具材とソースのハーモニーがチップスに無限の可能性を与えているのですねここまで考えられるのは料理の腕だけでなくメイさんがずっと皆様のことを考えているからでしょうブローニャちゃんもうすぐかしらお姉ちゃん<あ>ブローニャお姉ちゃんゼーレ 遅れてごめんなさいどうしてもお姉ちゃんに渡したいものがあったのはい覚えてるお姉ちゃんが食べたかったサワークリーム,ーリームお店を何軒も探してやっと買えたのありがとうございます一緒に食べましょうようこそセーフレイヤ学園へ <laughs> 「来た午後5時あなたの目光る星」「風なでる帰り道」「あなたと夢結んだ」 ここってどこかしら変わったものがあるぞ頭につけてみるかさくら、これ何かしらわからぬ押してみるぞ<っ>何か光ってないかさくら、どうしましょうわらわもわからぬ